まず元のバルブを開けます。で次にガスの出口のバルブを開けます。こっちで、まあ、どっちも全開でいいかと思います。はい。で次にここのバルブが圧力調整の弁で調整しやすいんですけど、ちょっとずつ上げていきます。で右側中のガスの量を表す圧力で、左側がこっち側のガス圧です。でちょっとずつ上げていって、今回は 0.05 を超えないように上げていきます。ちょっとずつ上げていきます。でこの状態で装置の画面を見てみます。でただガス圧を見てみないとなんないんですけど、上のところでシグナル表示、あ、そっか、そのステータスか、ステータスでシグナル表示をすると、はい、今バルブを完全に閉じた状態なんだけど、はい、なんかなぜか19ミリリッター出てて、はい、これが20超えてると調整できないんですよ今。なので、まあ、もし20超えてたらまたあっち の, バルブをガス圧をゼロにするところからやり直して、はい、でほんのちょっとまたガス圧加圧して20超えないような状態を作ります。はい。でこれで開始ボタンを押したら多分ここ20になってくれるのかな。なると思います。で手動でガス圧を見たいときはここをクリックして、今使うのはパージとプロアクティブなんですよ。でここをチェック入れるとこんな感じで20の値に固定されてきて、あと圧力のバルブの様子はここをチェックするとパージ2っていうのが今20の設定で20出てると、でこっちも20の設定で20出てる。でこれを確認した上でスタートした方がいいかと思いますね。あとは通常通り開始ボタンを押すと多分目標の温度になってくれるのね。はい。で目標の温度になったら測定開始ということですね。はい。うん、以上です。